間スクラッチを作ってきたんですけども、いろいろ使ってるうちに、自然石と鉄板が多くなりました。それは石っていうものは地球と同じぐらいの時間の、塊です。それに対してその鉄っていうのは産業社会が作った素材ですけども、これは石から引き出してその溶鉱炉で作ったもので、つまりその全ては石がお母さんで、石が母で、石から引っ張り出したもので産業社会を作ったものです。ですから石と鉄板を組み合わせば産業社会と自然が対話できる。今日僕たちは自然とこの文明とが対話しないといけません。それでその最終的に2つのエレメントで持ってそのカンバセーションをするような、そういう作品を作って、それで、僕たちはもう少しゆっくりと静かに感じ考えようということです。